まずはボーカロイド教育版の直感的に作業を進めるレイアウトを紹介します。作業に必要なボタンはイラスト等で表示されていて、何のボタンかイメージで容易に分かるようにしてあります。例えばこれは書くとき、これは消すとき、そして再生、停止と説明書がなくても理解できるようにレイアウトされています。さらに縦に並ぶ鍵盤と横に続くマス、縦は音の高さを表し、横は音の長さを表します。そこにタッチして書いたり消したりすることで、あらかじめ入力していた歌詞の言葉が並びます。